空の便に影響が出ています。今月4日の噴火以降、活発な活動を続けるチリの火山灰。この火山灰が昨日、およそ1万キロ離れたニュージーランドやオーストラリアにまで到達しました。この影響で、オーストラリアのメルボルンを発着するカンタス航空の便が欠航になるなどして、AP 通信によりますと、最大3万人が空港で足止めされたということです。報道フロアから最新のニュースをお伝えしました。続いてはお天気です。今日はこの後お天気。午後には晴れ間の見えるところもありそうです。お先です。声を聞きたい人がいる。声を聞かせたい人がいる。大事な人の声だから。無料でつながる誰とでも